00ガンダムのマグネットコーティング稼働実験を開始します。総員所定の配置についてください。見学をされる方は係員の指示に従い安全な場所へ移動してください。繰り返します。まもなく RX78F00 ガンダムのマグネットコーティング稼働実験を開始します。総員配置についてください。マグネットコーティング稼働実験開始まであと10秒。これよりマグネットコーティング稼働実験を開始する。ガンダムは待機モードへ移行。速やかに待機モードへ移行せよ。了解。待機モードへ移行する。Confirmed. ATC is up and running. マグネットコーティングの性能が予定通りなら、ガンダムの動きがさらに加速されるはずです。この後、高機動タイプへの換装もありますよね。あんまりスピードが上がると、ちょっといるこっちの身が持たないけどな。エンコーダーパルスは正常です。ガンダムの数の干渉クリア。問題ありません。現在のステータスを報告せよ。All waters are ready and good to go. 両足の減速機の摩擦抵抗も目標値に収まっています。このマグネットコーティング済みのパーツの乾燥が全関節で完了すれば、応答性も倍以上になるはずですね。F00 の性能を完璧に満たせるかどうかパイロットの腕次第ってことで。気に障る言い方ですね。でも、やってやりますよ。ミッションに集中するように。また怒られちまった。機体性能ばっかりアップしたって、こっちはブルータイプじゃないんだから。限度ってもんが。Proved and transmitted. Please start testing the manipulator decoration. そういえばオリジナル AI のシステムの不具合、最近収まったんだろう。そうらしいですね。システム開発チームの吉崎主任もプログラムが安定してきたって言ってましたよ。そうお願いしたいね。ミノフスキーフライト実験の時はもうさすがにダメかと思ったんだからな。したんですか。何か聞こえてくる。ラーって音が。こちらには何も聞こえていませんが、システム障害ですかね。何が起きているんだ。そのまま状況の報告を続けろ。 F00 はこのまま待機モードに移動させます。ちょっと待って、ガンダム。F00 のコクピットに直接信号が送られている。違うわ、この信号はコクピットから発信されている。コクピット内の集音マイクの感度を上げろ。ガンダム、コクピット内のマイクゲインを上げるんだ。ガンダム、聞こえるか。ガンダム、
ミッションコントロール。
早急に明日の準備に取り掛かるんだ。了解。了解。了解。今回の RX78F00 ガンダムのマグネットコーティング稼働実験は終了しました。次回の稼働実験をまたお待ちください。 RX78F00 の高機動モードの設計データはファクトリー内のアカデミーで見学することが可能です。どうぞこちらもご覧ください。